挙手。皆さんこんにちは、加藤です。今回はトラビスジャパンの、体重をね 300g、減らす企画が面白かった件についてお話ししたいなと思います。いやマジでね、トラビスジャパンは結構そのコメディっていうか、あの笑いを取るのがうまいなと思いました。でね、企画自体はですね、マジでまあしょうもないと言っちゃしょうもないようなものなんですけれども、まあ、見ててもね、あの、まあ、男が見ててもまあまあ面白いなと思いました。でね、もちろんね、まあ女性向けのなんかなんていうのかな、もうほぼ半分 AV みたいな感じの企画ではあるんですけども、まあ笑うポイントがね、ところどころにあってですね、男でもね見て楽しめるんじゃないかなと思いました。で、あとはね、そうだね、こういう感じで、あとね、そう、MC をね、少し変えてたりだとか、やっぱりね、企画自体に少し動きを出していくっていうのもですね、すごくいいと思ったし、普段ちょっと違うことを、少しだけね、MC を変えてみるとかでもいいので、少しずつ変化を持たせていくと、ファンはね、喜ぶんじゃないかなとも思いました。はい、今回は以上です。